私は繰り返しストックホルム合意の時にですね、北朝鮮の内部で、遺骨をある人間の遺骨を焼いたら何度で炭素が出なくなって死亡の時期が分からなくなるのか、何度で DNA が出なくなるのか実験をしていると。ある温度で焼くと DNA は出るが炭素は出なくて、この骨が誰のか分かるがいつ死んだのか分からない温度帯があると。そういう実験をしているということは逆算すると本物の遺骨を出そうとしているかもしれないと。変な話で申し訳ないですけど、家族の前にでも深刻なことだから直視しておかなくちゃいけないから申し訳ないんですが、生きてる人を殺して遺骨にして焼いて DNA は出てくると、だから本物だと確定できるが炭素が出ないのでいつかわからないというようなことをやろうとしている。外国の病院まで行って実験をしているという情報があったので、そこの合意の時危険だと、だからもう調査とか必要ないと言ったんですが、